はい、どうも、豚猫ゲームチャンネルの豚猫です。今日はね、フラッシングライツというね、警察、消防、救急救命士も、体験する大人のキッザニア的なゲームをやっていきたいと思います。救急密着24時みたいなゲームですね、このゲームは。で、まあ、シングルプレイヤーとオンラインマルチがあるんだけど、オンラインはね、やったことないんだけど、なんかつい最近、オンラインアップデートで、ボイスチャットができるようになったよ、ということでね、アップデートを、大型アップデートを兼ねてね、セールが来てたのでね、気になってたので、購入してプレイしていきたいなと思っているので、やっていきたいと思います。でね、もう結構やってるんですね。割と慣れてますね。ただね、警察を一応やる予定なんだけど、警察のね、スピード違反の取り締まりとかは、まだやったことがない。どうやってやったらいいんだろう。なかなか難しそうなんだよね。一応ね、スピード スピードガンってやつか。速度を測るね、やつがあるんだけれど、それがね、まあ、きっとね、どこかで、飛ばしてくる車がね、居やすいポイントとかでね、粘ってないと、やっぱりね、ゲームだけど、現実と一緒でね、あると思うんだよ。だね、それがね、ちょっとわかんないのと、あとはそうだね、車を一応ね、レッカー車、警察のレッカー車両があるんだけど、このレッカー車がね、ちょっと使い方がわからなくてね、一応違反切符は取ってくれっていうのがあるんだけど、まあ、通報によりきりかな。対応できる、警官が、はいはい、コード3。コード3っていうのはね、結構ね、危険度というか、緊急性が高い、あれですね、通報ですね。で、まあ、警官からの、他のね、警察の、からの、増援要請ですね。自分は遅れないけどね、向こうからバンバン来るっていうね、チーム。オンラインでやってたら多分この辺はね、また変わってくるんだと思う。場所は？なるほど。突き当たったら、右に行って、左に行って、次も左だな。よしよしよし。でね、ちょっとね、このゲームね、軽いんだか重いんだかちょっとわからないゲームで、時々止まるんですよ、すごく。あ、来ましたよ、来ました、来ました。あ、撃ってきた、撃ってきた、ちょ。撃ってきたよ。やばいやばい。他の警官大丈夫かな。ちょっとこの距離から行けるかな。あー、手前に当たったな。これ今撃ったのはテーザーですね。カバー。ちょっとそこにいる警官すごい危ないんじゃないかな。はい。え？リロード。当たんなかったね。テーザー銃なかなか難しいんでしょ。一発しかね、飛ばせないしね。あと、テーザー銃ってね、針を飛ばす電気ショックのやつなんだけど、かんねえでしょ。有効射程距離がものすごく短い。3メートルぐらいまでしかなかったんだったかな、確か。あ、ごめんなさい。あ、ごめんなさい。歩きと走り、走ってる時にね、接触するとね、突っ込んじゃうというね、その辺ちょっと直した方がいいんじゃないかなって思うんだけど、ちょっと、先にアクション。跳ねるで、なぜか知らないけど、身体検査ができるんですよね。武器と、アルコール飲料も持ってますね。一応、飲酒、見ましょうかね。はいですね。本当ね、BGM がないもんでね、YouTube のやつから持ってきてるんだけれど、なんかちょっとやっぱ、欲しいよねっていうところで、今かけてる。全くね、これないとね、本当に、
寂しいですね。環境しかしないし、そんな環境も優れた環境じゃないのでね。ベラベラしちゃって、捕まえるか。まあ、撃たれなかったからよかったけど、おっと、ちょっと。ちょっと止め方が悪かったかな。私の止め方が悪かったかもしれないですね。いいかな、いいかな、ちょっとちょっとね、ちょっときます、来ます、すいませんでした。最高。あ、じゃあ、ショッピー行っていきましょうかね。あ、帰りだからね、普通に警告だけでいいとは思うんだけど、交通ね、ルールは守らないよね。おっと、あれは駐車違反ではないか、もしかして。あそこに止まっている車、駐車違反も取り締まっていこうか。これね、駐車違反ですね、完全にね。はい、切符切れのね、人がいないからね、これかな、わかんない。ほい、よしよし。プラス2だったから多分おそらく違うな。一応ね、ここはパーキングエリアじゃありませんよと、進路防、あ、なんだ、本来止めちゃいけないところに止めてますよ系と、障害物になっちゃってますよと、いくつかね、いろいろ種類があってね、なぜかあそこ麻薬されてない。取り締まるときはね、いつも、スマホの翻訳翻訳を使ってますけどね。結構外国で特にね、アメリカなんかもね、グランドセフトオードとかやってればね、分かると思うんだけど、結構ね、路駐するねスペースが結構大きいんですよね、向こうってね。駐車場が少ない代わりに。駐車場もね、あったらあったですごい広いからね、特に路駐をする必要はないとは思うんだけどね。まあ、その、日本みたいなね、パーキングエリアがないからね、僕はね。そもそも日本のあの狭い土地でパーキングエリアをね、ああやって作ってるってすごいよねっていう。よいしょ。一応ね、警官と、あと、消防士はやったんだけど、消防士はね、手が足りない。まあ、火災はね、延焼したりとかね、火がね、飛び火したりとかっていうのがないから、一人でもなんとかね、できるっちゃできるんだけど、レスキュー対応、するとき、事故車両とか、そのときにね、要は、事故、単独事故ならいいんだけど、衝突事故の場合、ぶつかった同士の人を見なきゃいけないんだけれど、先にね、警察がね、スタンバってはいるんだけれど、その警察がね、ただね、突っ立ってるだけでね、なんだ、心肺蘇生とかやってないんだよ。せめてやってほしいよね。一人がポケーと突っ立ってるだけなんだよ。しかもなんか交通誘導してるわけでもないしね。まあ、マルチだったらね、そういうのね、できるとは思うんだけれど。はーい。
容疑者です。はい、発砲です。警官に対する発砲です。いやー危なかったな。こうやってね、もう27、あー、はいはい、コード2、なんだろうね、ちょっとポチッと押して、これはなんだ、何の任務だ。翻訳、こんにゃく、あれだね、これは、行方不明者の捜索ですね。人の顔が出てきたので、行方不明者の捜索だね。いや、だいぶ遠いな。これ、なんだ、実装してほしいのが、正直、通報がかかってきたときに、自分の現在地と、その、通報してきた場所が分かるようにしてほしい。高速に乗らなきゃダメ。行方不明者の捜索ね、そんなに、ね、急いでないからね。ゆっくり行っても大丈夫。急を要するね、その捜索だった場合はまた話が。移動してるね、すごいね。青だ。あ、嬉しいシステムとしてはね、速度ロックすることができますね。ありがたい、これは。私、コントローラーでやってんだけどね、ずっとトリガーを引いてなくて済むんですよね。全然下げてない。次の降り口で降りる感じか。しかし、ちょっと邪魔だな。ウィンカーが出てる。いやー、ゲームの中だからね、緊急車両に対してね、一般車両は優しいですね。車両の数が少ないっていうのもありがたいんだけど、今のね、車って結構防音体制がすごい整ってるでしょ。だからね、結構聞いてくれない人が多いんだよね。ツイッターでもさ、結構話題になったりとかするよね、あれ。さあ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 、この辺にいるらしいんだ。あ、いたいたいた。すげえ分かりにくいけど、いた。なんかちょっと悲しいことでもあったのかな。こう家族から離れてね、海辺まで来ちゃったっていう感じですね。大丈夫ですか、大丈夫ですか。自殺とか考えないでくださいね。いやー、すごいチカチカしてるね。すごいチカチカしてるね。とりあえず、ね、落ち着いて、ね、ご家族の方が心配しているのでね、ちょっと ID を確認させてもらって、本人ですね。ちょっとついてきてもらっていいですかね。ついてきますかね。ついてきてる、ついてきてる。すごい足の歩く速度が遅い。トボトボしてる。まあ何かね、なんかね、辛いことがあったかどうかはショーでまた聞きますんでね。とりあえずは。まあ、とりあえず乗ってもらって。
てもらって、まあ、自動では乗らないのでね、自分で入れるしかないんですけど、掴むんでね、はい、で、とりあえず中入ってもらって、ね、駐車違反チケットが今一回も切れてないからね、まともに。レッカーもね、まともにできてないからね、ちゃんとやりたいな、その辺は。ただね、そのやろうかなって思う段階の時にね、なんかこう強盗事件があったりとかね、すぐするんで、なかなかね、普通のこうなんか安全なね、職務がねできないですね。生まれですかね。ここじゃねえな。だいぶ合流が結構遅くなってるね。帰るね。蛇行してますね、だいぶね。いや、蛇行運転してますね。大丈夫ですか、前の車。いやー、止めてもいいんだが、ちょっと止まんなさい。ちょっと。ちょっと危ないですね。大丈夫ですか？大丈夫ですか？ちょっと交通ベスト着てね。だいぶ蛇行運転してましたね。危ないですよ。玉突き事故ですね。玉突き事故ですね。まあ事故処理とかそういうのがないもんでね、大きな事故でもない限りは本館は護送がありますんで、失礼、また通報してください。これで止めることできるんだけどね、さっきみたいにね、押してる間しか止まってくれないんだよね。ちょっとスピード違反かな。75ぐらいだったのか。数時間やってね、街のね、地理をね、把握できるようになってましたからね。おっと、カクカクするな。こういうお店とかでもね、強盗事件が起きてる。シャッターが開いたりとかして、
とね、OBS でね、録画してるときはね、結構ね、落としてるんですよね、画質とかいろんなもの。なのでね、ちょっとああいう風にね、グラフィックがなんかよくわからないような感じがしますけど。でもね、いたって結構ね、いい具合ですよ。まあ、レビューとかだとね、PS2 ぐらいの、ね、グラフィックしかないみたいなね、やつを見かけるんですけど、私はね、別にこれぐらいでも全然気にしないですね。面白いゲームはね、特にグラフィックっていうのはね、気にならないので。要はね、その内容というか、構成とか、そういうゲーム性とかと、あとは UI ですね、私が気にするのは。UI が見やすいのはね、一番ね、優れたゲームだと私は思いますよ。でね、ゲームプレイ操作、こうなんだアクション操作とかしてる以外でも、特にそのシミュレーション系ゲームだったりとかするのさ、はい、あ、身体操作かなって決まったと思ったんだけど、私は、あ、この人は違う人だか、一番最初に撃ってきた人とは違う人だもんね。とりあえずまあ、ご家族が来るまでの間、ちょっとね、いてもらって。うん。はい、完了ってね。よしよし。いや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 、大変ですなぁ。まあもう20分もね、たった、数回のね、出動しかしてないんだけど、20分ももうね、ゲームやってますね。待機しようか、警察署で。あ、なんだ、路上強盗発生。いや、せっかく休もうと思ったのにな。じゃあこれを最後にするか。あ、意外と近くてよかった。はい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 、人の往来がね、全くないからね、分かりやすいんだけど、人数を増やすとね、いっぱいいるからね。はーい、ちょっと、路上強盗ですか。おっ、よし、ん、あれ、いないぞ。気がついたらいなくなってるぞ。どっか逃げた。あ、あっちだ。逃げやがったな。ちょっとテザーを準備してたら逃げられちゃった。こういうのがあるからね、一人じゃねできないんだよ。あ、すごい千鳥足で逃げてる。めっちゃ千鳥足で逃げてる。ちょっと待ちなさい。止まりなさい、止まりなさい。すい。すーげえ、スケート選手みたいな歩き方して、走り方して。待て。ちょっと止まりなさい。ちょっと、このあなた。止まれ。止まれ。ほい。ほい。捕まえた。よし。あ、もう一回、突撃しちゃった。走るボタンでね、話しかける、押すとね、突撃しちゃうんですよ。とりあえず酔っ払ってんね、君ね。まず一回相手を見させてもらってね。本来ね、二人とかでプレイしてたら、この ID を見せてもらった時点で、一人はね、車の中にいて ID のね、確認してね、まあ、前科門だったりとかする場合はね、ちょっとね、気をつけないといけないんで。まあ、ここの時はね、もう、しょうがないからね。一人やってるから。どんどん進めちゃってね。はいはいはい。武器持ってますね。あんたね。なるほどね。
けませんよ。とりあえず、手錠をかけますね。すいませんね。まあ、このゲームね、ま、逃げたりはするんだけれど、ここで待って、車をね、持ってこよう、車を。ヘルプコマンド、車を出現。ちょっとそれはあれだね、場所が悪いですね。もう中、こちらで、ヘルプコマンド。よしよし。じゃあ、ちょっとね、署まで来てもらって、いいですかね。すいませんね。ご同行願います。あそこにも酔っ払いがいる。このゲームね、中毒者として、酔っ払いは、薬物中毒者じゃなくて、酔っ払いとして、結構しょっぴくんですけれど、国によってはね、日本はね、泥酔して、寝転んでても特に、捕まったり、なんか、事件を起こさない限りは捕まったりはしないとは思うんだけれど、しないんだけど、まあ、国によってね、すげえ酔っ払うと、泥酔するとね、捕まったりとか罰金とかね、結構ね、罰則が大きいですね。とりあえずアイテム先に返しておきます。これね、そのまま、署に行ってもいいんだけれど、まあ飲んでねベロンベロンになるだけでもかなりねきついところはきつい。で、ね、飲酒運転のねこうなんだ禁錮刑とかもねすげえ厳しい。アメリカは確かものすごく厳しいんだよね。ヨーロッパはどうだったか忘れちゃったけど、アメリカめっちゃ厳しいんだよね。とにかくね、薬物よりむしろ酒の方がね、厳しかったりするね、地域もありますからね。はい、到着。で、あとね、なんだ、運転手の真後ろになるべく犯人は乗せない、容疑者は乗せない方がいいですね。まあ一応ね、敷居はね、警察車両だからあるとは思うんですけど。はいはい、はい。酔っ払って、強盗して。ダメですよ、そういうことは。よいしょ。一応アクションして、飲酒チェックはしておきましょうか。めっちゃあれだね、やっぱ酔っ払ってるね。はい、あとよろしく。いやー、どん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 逮捕者数だけが伸びていく。またね、またね、一つ終われば一つ来るみたいな感じでね、もうひっきりなしですよ。ということで、この辺でね、終わっておかないともうね、どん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 長くだらだらやっちゃうことになっちゃうからね。まあ、こういうゲームですね。まあ、やっぱ最初に言った通り、大人のキッザニアだね。一日、体験所長じゃなくてね、一日体験巡査が、やるにはね、もってこいのゲームなんじゃないかなと。結構楽しいですね。いろんな人の対応するの。銃撃戦もあったりとかするんだけど、まあ、そんなね、すごい銃撃戦はない。一応ね、今のところ、エリア内、飲酒運転の可能性がある。飲酒運転は良くない。飲酒運転は良くない。ということでね、飲酒運転をね、捕まえに行くので。全員停止させて、調査せよ。ついに来たな。飲酒運転。全員停車させて調査せよ。どうやって調査すればいいんだ。しかも場所はどこだ。場所はどこ。飲酒運転調査する場所がわかんないよ。エリア内で、エリア内で。
車両停止させるボタンがあるんだね。ちょっと待ってね。どこで止めたらいい？しかもエリア内でどこのエリアかって指定がないんだよね。どこで止めようかな。止めやすいところがいいんだよな。はい、ごめんね。止めやすいところ。この辺止めやすいかな。一番往来が激しいとこ行きますかね。ああ、終われなくなっちゃうな。とりあえず、飲酒運転をね、取り締まるために、これからちょっとね、全車両をね、止めるための、場所を探しに行くので、またね、次回の動画でお会いしましょう。あ、赤信号だ。さようなら。